こんにちは、ソックニッターのまゆみです。今日はこちらの毛糸を使ってつま先部分を左右同時編みをフランス式で編みたいと思います。リクエストいただいたのでフランス式でやってみたいと思います。そして左右同時編みです。いつものようにちょっとまん丸いつま先にしてみたいと思います。で、今日はノーカットで、フルバージョンでいきたいと思います。で、いつか皆さん靴下の編み方で悩まれている方がたくさんいるみたいなので、フルで靴下の編み方を取りたいと思います。その時はカットしていきたいと思いますので、ちょっと長いですがお付き合いいただけると嬉しいです。一緒に編みながら見るといいかもしれません。こちらはグルンデルというドイツの、段染め糸で、ホットソックスカリフォルニアというものです。こちらが編んだらこんな風になるっていうものです。これを参考にしています。こういう風に糸玉をこう見てもどんな感じになるかちょっと想像つかない場合にはこういうのが役に立ちます。カラーナンバーが1番のものです。これを前回柄合わせしたので、このまんまいきたいと思います。で、ちょっとずれてたので、今度はもう柄合わせしたかったので、このピンクとピンクを合わせてピーッとこう合わせていって、最後ここで合わせて、片っぽだけ長かったので切りました。やっぱり左右同時編みして柄合わせしててもずれることがありますよね。で、使うのはアッティのプレミアムという丸いタイプの0.5針2ミリのものです。なぜ左右同時編みするかというと、左右がぴったしサイズが合うようにしたいというのと、あと一番は2つ目を編むときに飽きてしまって編みたくなくなるというセカンドソックシンドローム、日本語では何だろう、2つ目飽きちゃう病を防ぎたいからです。マジックループでいきたいと思います。私の手の長さ17センチくらいのところを、ちょっとメジャーを出すのが面倒なので、こんな風にしてジュディーズマジックキャストオンでいきます。結構年季が入って曲がっちゃった針ですが、曲がらない針の方がいいかもしれません。で、糸端を手前こう持ってきて、これは別に取ってあるので、もしよかったらそちらもご覧ください。で、今度は下の針にこう14目作り目していきます。これで1と数えます。2、3、4、5というように、ここにこうたまるようにしています。もしここの幅が広いと目が大きくなってしまうので、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14で、ここの真ん中に、針と針の間に糸端が来るので、これを離さないように捕まえたままで、2つ目を持ってくるっと回して、こちらを押さえたまま、この糸端を、中指と親指で押さえたまま、もう一個を作っていきます。1、2、3、4、5。私2個目がいつも緩くなってしまうので、この目をこうくっつけるようにしています。6、7、8、
8910111212、ちょっとこうずらした方が取りやすいかもしれませんね。12、あれ12だっけ、24ロイヤード、あ13か、24ロイヤード13、14で14目取れたので、こんな風に押さえて奥の方の針を押します。その時も2本こう2あの糸端を離さないようにして、1目目を編みます。これはこっちの糸だ。あ、糸端が、糸端を押さえたまんまフランス式で編みます。で、糸端をどっちも足でもいいんですけど、くるんとして糸始末をしながら編んでいきます。ちょっとこっちの方が見やすいんでこうしようかな。つま先はここ糸端残ってても引っ張ることはもうないと思うので、結構ギリギリまでくるんとしちゃって、でもう切らずに残しておきたいと思います。こんな感じでちょっと丈夫になると思うし、後で糸始末をしなくてもいいので楽だと思います。6、7、8、あれ14目だったかな、24ロイヤーと24、あ、 OK ですね。では次こちらもこっちから刺して1目編んで、で糸端をこっちだけこのままもう一目編もうかな。と作り目でこっちにこうねじられてあるので、このままにしておいて、こうして、糸端をくるんとしてこっちに引っ張っておいて、糸端をくるんとしておいて、うん、これぐらいにして、あまり端っこまですると今度表に出てきちゃうかもしれないので、あと1センチくらい余らせて、でメリヤス編み一周します。これも後ろからこうして編んで、私のフランス式の編み方はここちょっと間がこう開けないで編んでて、ちょっと変わってるかもしれませんが、先っちょの方でちょこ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 編むので細かくて早いかと思います。こんな感じです。こちらから刺して
ちょっと一目目がくるっとなってるので、一目目だけ慎重にすくってください。で、1段目編んだので、ここにマーカーをつけておきます。こちらからスタートしたってわかるように、ちょっと内側につけて邪魔にならないようにしています。コードを手繰り寄せるところもちゃんと説明しますね。で、糸がくるくるになってしまうので、その逆側の方にこう回すようにしています。糸がついてる方からついてない方に向かって編むというのも確認していくといいと思います。ここからは増し目をしていきます。と巻き増し、あ、ねじり増し目というのでいきたいと思います。一目編んで、この間の糸、この白だったら白いところをこの裏の方から見つけて、ここが白っぽいので、この裏から白いものをこう拾って、この糸端の方もあるので気をつけてください。ちょっと時間かかるんですよね。丸い針先なので、で、こう後ろから前に倒して、こうクロスして、こうくるんとして、糸をかけて、拾います。で、その後は編んで、最後2目になったら、ねじり増し目をします。手前から奥にしてグッと押して、ここに下から突き上げるようにして刺して、この渡り糸をグーッと押してくると編みやすいと思います。で、この糸を一旦離して、こっちの糸で編まないと、こっちで一回だけ続けて編んじゃってこうくっついちゃったことがあるので、離して違う糸を、私いつもここでこう拾っちゃうんですけど、こっちの靴下のこのこっちにあるはずだっていうことで、一目編んで、もしコーナー厚い方だったら二目編んでから増してください。で、このここは白と水色だなと思ったら、ここにひっくり返して白と水色を探します。あ、これか、あ、これでしたね。簡単でしたね。後ろから前に持ってきて、手前にクロスして、あと親指の爪で私を押さえたまんまこうくるっとして、で、一目編みます。最後の目を残して、手前から奥にしてグッと押して、そこに刺してこうで、16目になりました。今度はここが水色なので、裏の水色っぽいところを拾って、暗いですかね、拾って奥から手前にかけて、下からこうしてクロスして、針の山を越える感じで、で、こう出してきます。あ、さっき編まれてなかったですね。そんな時はここでちょっと編みます。そしてこうします。
最後の一目を残して渡ってる糸を、こっちは簡単ですよね、拾うのはね。手前から奥に持っていって、こうブーギュッと押して、左手、人差し指で押さえて、こう。ちょっとこのねじり増し目が難しい場合には編み出し増し目というのもあるので一応ご紹介しておきます。ここから30目まで増したいんですが、14目から30目まで増してこういうつま先にしたいのですが、30-6目、24目まではずっと左右を一目ずつ増していきます。でその後ゆっくり増していくためにメリヤス編みが挟んでいくので、それまでずっと増していきたいと思います。編み出し増し目は一目編んで二目目でまたこうして、でここを外さずに裏に刺して増しますというやり方です。一応このねじり増し目が難しい時にはするといいと思います。水色なので水色をここからこう拾ってきて、ちょっとピントが合うかな、水色なのでこうしてこれですね、ここを伸ばしてきて奥から手前にしてこうして針をの山を針で越えて、でこの渡り糸を拾いづらい場合にはこの今編むのの次で次の段渡り糸を取るので、あ、ちょっとうまくいかないな、グッと押して全部こっちに持ってきたら下からすくい上げる感じで、ここの目を大きくしておくと次の段楽だと思うのでちょっと大きくして、一番端っこもちょっと大きめに編むとこうまん丸くなると思います。ここの裏のこの白とわかるかな、これ白と水色ですよね、これ白と水色ですよね、なのでひっくり返して白と水色、ここじゃなくて、これはさっきの目なのでここです。これを引っ張るとこの目がちっちゃくなると思うので、それをこうしてクロスはすごい大きくなってた、という感じにしています。
でちょっと編んできたらこの絵をこうつま先みたいな形にしてあげて編んであげるといいと思います。こんな感じでつま先になってきましたね。一目編んで奥のところを探って、ここが引っ張った時にこれが短くなったら正解です。あ、一個違うのを取ったかな。あ、大丈夫だ。なんかオパルケイト4本よりは、あ、これオパルケイトじゃない、ホットソックス4本よりの毛糸って4本のがとこうねじって一つになっているので、その中の1本でも拾ってないとこう伸びなかったり、こっちに3本がくるくるくるってなったりするので、それでわかると思うので、4本取ってるかどうかこう手の感触で気がつくといいかなと思います。グッと押して指先で押さえて、こうですね。あ、こんな風になんかこう一本おかしい時はもう一回外して、手前から奥グッと押して、下から突き上げるようにして、ちょっと大きめに、ここら辺はずっと増し目なので数えずにいきますが、24っぽいなと思ったらメリアス編みを入れたいと思います。こうしてるとわかるかな、こうこの角度で私には見えてるんですもんね。この三つ編みの脇、ここを引っ張るとほらこれが短くなるので、この動画を、まあ、コーとかを編むときに、ずっとミリアサミの時とかに編むときに見て、何回か見ていただけたら、イメージトレーニングで覚えるかなと思います。でから編み始めると、あ、これやれるみたいな。端っこの目と次の目も大きめにしておくとまん丸になってくれます。この目まで大きく編んで、あとは普通に、そうか、左右違うつま先の時に左右同時編みのを取ればよかったですね。どっちがどっちの糸か分かんないですよね。最初は違うつま先の色にして練習した方がいいかもしれません。か、柄合わせしないでとか。おっと、下から上に突き上げて、あ、ここの糸も
張ってきちゃってる時には伸びないんですよね。なので今やり直しました。映ってるかな。このホットソックスの靴下の毛糸の方がオパール靴下より、オパールの毛糸よりもちょっとパヤパヤ毛があるような、なんかちょっと羊に近いような感じがします。でも同じスーパーウォッシュウールなんですけどね。純毛に近いやつだったかな。でも洗うことはできますので。そして柄がまたオパール毛糸とは違って雰囲気で、それも面白いなと思います。お、グッと押してですね。さらにちょっとアップしてみようかな。おお、一目編んで、この糸、ここの V の右側を拾って、下からこう拾い上げる感じで、一本だけ拾うか。拾って、こうしています。渡り、こうすると渡り糸見つけやすいと思うので、そして手前から奥にして、こうグッと押して人差し指で押さえて、こうですね。コードを手繰り寄せるときに前も外してしまったことがあったんですが、私はいつもこっちの編んでる方の針を手上に持ってきて、こうつま先の方を押さえて、でこっちじゃなくて下の方のコードを引っ張るような癖をつけています。じゃないと、時々やるんですが、こっちを引っ張ってしまって全部ドワーって外れることもあるので気をつけてください。で、回す向きは、本当はこの糸がくるくるにならない方に向かって、忘れなければやっていますが、忘れてた時にはくるくるしているのを、ここでこう持ってくるーっと回して、元に戻しています。そろそろかな。西ローヤーと、西ローヤーと、あと2回ですね。ちょっと今日は風が強いので風の音が入ってたらすみません。そして長いのでついつい黙って編んでしまいますが、そしてここを手前から奥にしてグッと押して押さえて、こんな感じにしています。22になったはずかな。ちょっと数えてみますね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、抑えて21、
2022。からは合わせれてるつもりですが、全く同じようにはこう出てこないと思うので、それも楽しんでみてください。オパルケイトとかみたいに段染めケイトだと、色が変わってくれるので、あまり編み目が大きいとかちっちゃいとか気にならなくていいと思うし、普通にまっすぐ編んでるだけなのに編み込み模様にも、あ、こっちだった、編み込み模様にも見えるので、すごい上手になった気になれるので、段染め糸おすすめです。なんか単色で編まれたことありますかっていうことだもなんかコメントにあったんですが、単色で編むと本当に編み目を見られちゃうので、編んだことはあるんですが本当にちょっと恥ずかしいですね。できるだけ早く編まないと次の日だと手が緩かったりとかしちゃうので、まあでも1日で編むのは難しいので2日ぐらいはかかるんですが、どんなに急いでも。で、グッと押して、お、うまくいった。説明せずにやっちゃってますね。でもなんかこのコードの手繰り寄せとかマジックループの感じとかも見ていただけると、何回も繰り返し見ていただけると、何回も繰り返しお見せしちゃってるので、それでできると思います。あ、ちょっと途中取れてなかったとこがあるんですが、このまんま行きたいと思います。一目編んで、この渡ってるのを手前に持ってきて、くるっとして、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、20、3、24、で、下、こっちのコードを手繰り寄せる。ひっくり返す。こんな風にバヤバヤした毛があるんですよね、ホットソックス。一目編んで、この、ここですね。ここを奥に持っていって、でこっちもは手前から奥にして、グッと押して押さえて、2回でいけるか、お、いけた。こんな感じになっています。こことかに穴が開かなければいいと思うので、
こんなのもついてましたね。でもやっぱりちゃんとした高い毛糸は結び目とかがある確率が低くてとっても助かります。ほんと10玉に1個あるかないか。最近オパール毛糸の結び目に出会ってないな。やっぱりそういうところ合わせ、色合わせしてもおかしくないところとか助かりますよね。ドイツの方はピシッと工場で作ってるんでしょうかね。ではここからメリヤス編み24目になって、24目になったので、ここからメリヤス編みを1段編みます。ここから断然楽になるんですよね。この増し目するところとかが一目メリヤス編みを挟むと、一段挟むとすごい楽になります。前は普通のつま先は、台形みたいになる感じで、一段ごとに、増し目したら次の段メリヤス編み、一段増し目したら増し目せずっていうのをこう繰り返して30まで増していく方法をずっとしてたんですが、それでもいいと思うんですが、そっちの方が強度があるようなので、でもこの丸いのはなんせ形が可愛いっていうのと、あと指が揃ってる方、長い指が、なんだろう、人差し指、中指、薬指とかがこう揃ってる方、なんだっけ、スクエアトーとかの方とかにはこの形の方がフィットしそうですね。逆に、指の長さが揃ってないとか、あと先が、つま先が細くって、でこの、なんだろう、外反母趾みたいになる部分が幅があるという場合には、その台形の方がフィットしそうですね。なんかどっちかっていうとちっちゃめに作って、靴下を履くときにちょっと伸ばす、靴下を伸ばす方がフィットするような気がするので、もしかしたらこれよりも台形の方が合うつま先の方がたくさんいそうな気がしますね。それはでも皆さんしてられると思うので、でもリクエストいただけたら台形のつま先も編みます。フランス式かアメリカ式かも書いていただけたら、同時編みか片っぽか、カットありかカットなしか言っていただけたら、今度編む機会の時に、すみませんが私編む靴下をのオーダーを受けて編んでる時に撮らせていただいているので、すぐにとはできないんですが、できない時もあるかもしれませんが、なんか動画で見ると改めて、こういう技を使ってるんだってわかるところがあるかと思うので、私は慣れてしまって手で動かしちゃってるところが、説明せずにやってるところがあると思いますが、どうぞ見て、なんか、こういうふうに次の糸を取ってるんだとか見ていただけたらなと思います。でキューってして、こうまとめて下のをこう引っ張るとか、そんなのをずっとしちゃってるので、で奥のコードを、コードじゃない、針を引っ張って、でこの靴下同士をくっつけてっていうか、近い方が私はすぐ編めるので好きですが、最初はでも1個ずつ持ってきた方が、混ざってしまわない、2つをくっつけてしまう時もあると思うので、渡り糸を拾って、拾いやすいですよね断然。このつま先部分とかかかととかがあるから靴下って楽しいんですよね。ずっとメリヤス編みも好きなんですけど、こうやってちょっと頭を使いながら編むシーンがあって、今回はまん丸にしようかとか台形にしようかとか、どの部分、毛糸のどの部分をつま先に持ってこようかなとか考える部分があるので、靴下編みが好きですね。
こう終わったら、こう行動をしながら靴下もう一個持ってきて、人差し指と中指でこう拾ってこっちの人差し指と中指かけるというのを私はしています。もう少し無駄のない動きにできるアドバイスがありましたら教えていただけたら嬉しいです。もう本当時短時短、せっかちで時短ばっかり探しているので、でも多分時間を置かずに早めに編み終わった方が同じ大きさの編み目でいけると思うので、そう、左右同時編みって全然つま先とかも今もできてこないし、ちょっとあーって進まないなーって思うかもしれませんが、編み物は時間をかけると上手になるそうなので、その進まないなと思いながら編んでる時間も楽しんでください。こうしてと、このコードに対してコードの近くにでの糸を拾って編んで、このコードに対して直角にこう当たるように、こう針と針も直角になるようにするとちっちゃい目ができると思います。ここが緩む方用に、でも私はどっちかっていうときつくなりすぎてそこがちっちゃい目になるので、そしたらミニ輪針とか5本針とか使った方がいいのかなとも最近思っています。今度ミニ輪針で編む様子もお見せしたいと思います。ああ間違った、手前から奥にしてグッと押してこうする。あ、ほら違う色の糸が入ってるということは、私はこっちを拾ってしまったということなので、こういう面でも段染めの方がいいですよね。こうちゃんと見ながら編むといいと思います。手の感触でもなんか引っかかってこう上に行かないなみたいな感覚があるのと思うので、でもほら白だけだとすごい引っ張れるので、あ成功したなみたいな、あピンクがやってきました、なんか白いなと思ったらピンクの時代がやってきます。ポップなピンクと水色、それなのにちょっと茶色っぽい、オレンジっぽい茶色っぽい部分もあり、このホットソックス面白いですよ。ついついいつもオパールケイトばっかり買っちゃって、ちょっと成長がないなと思ったのでメルカリさんで探して買っちゃいました。一玉ずつ売ってくださる方がいたので、これはハートのつま先靴下になる予定で、なのでハートの先の方にはこんなポップな色が来るんでしたら、こっちを先にしてくださいっていうことだったので、こっちをつま先にしています。ハートのつま先、最初は赤とかでも面白いと思うんですけど、こんな風に段染めでやるのは初めてです。多分この後に失敗しなければ動画が上がっていくと思うので、あ、こっから2段メリアス編みなので、ちょっと喋ることがあれば喋るし黙っちゃう時もあるかもしれませんが、今日は風が強いので雨や風の音が入ってたらそれをお楽しみいただけたらと思います。 BGM 入れるから入んないかな。こんな感じでピンクが入ってきました。
なんか段の途中でピンクになっちゃってもそんなに変じゃないようにデザインされてると思うので、同じように白が挟まってたりとかするので、ピシッと揃えれなくてもちょっと左右の柄が違っても気にせず、1段ぐらいだと目の錯覚なのか気づかないんですよね。今こう編んでると、例えばここにちょっとピンク入っちゃってどうしようとかって思ったりとかしたとしても、ちょっとぐらいずれても気がつかないので、安心して進んでください。ちょっと大きい画面にして急いで編んじゃうと手が動くので酔いそうですよね。ちょっとズームから元に戻します。で、もう一段メリヤス編みをします。私は今こうソファーの上に座って、このクッションを、背もたれのクッションなんですけど、背もたれを自分の足の上に置いて撮影していますが、こんな風にこう肘を置く場所があると肩こりをしないそうです。よく美容室とかでなんか雑誌、もうね最近は雑誌も出さないコロナ禍のあれで雑誌とかも見れなくなりましたが、昔は美容室で雑誌を読むときに、よかったらクッションどうぞってくださる方、美容室ありますよね。そういうところでここにこう置いて近くで見たりすると、ずっと持ち上げなくてもよくて肩こらないですもんね。そんな感じでこう何かクッションを置いてその上に肘を置いて編んでいると肩こりしないそうです。あと時々こう体勢を変えるとか、私は立って編んじゃったりすることもありますが、つま先はさすがにちょっとこう集中しなきゃいけないので、立って編んだことあるかな。なんか甲の部分とか履き口の部分とか、メリヤス編みとか一目ゴム編み二目ゴム編み続けるっていう、増し目とか減らし目がない部分ではよく立って編んでいます。なんか人の体って立って歩くようにできているそうなので、長時間座らない方がいいらしいですが、ちょうどピンクの始まりのところでメリヤス編み始まったので数えやすいですよね。よし、2段終わりました。では今度は2目まして、26目から28目にします。
もういいかなと思うので、ちょっと透明のまんましてみます。コードのさばき方とか見ていただけたらなと思います。コードは今こっちにこんな感じでいます。それを上から2個ともこう靴下を包み込んで持って、糸のかけ方は、私は人差し指の上から下を通って、中指の下を通って、薬指と小指の上を通って、ここはこう虫ですね、こことここの隙間でキュッと締めたり、ここでキュッと締めたりして、送る送らないを調整しています。で、薬指と小指でここを包み込むようにこんな風に持っていますが、前はよくここぐーっと指をこう巻き込んじゃってて、ここの指が疲れてしまうのに気がついたので、こうできるだけこう上の方にするようにしています。疲れないと長い時間編めると思うので、毛糸は右側に、私の今席の右側にポロッと置いています。なんかヤンボールとか、ヤンボールになる代わりに靴箱とかに入れてみたりしたんですが、結局煩わしくてポンと置くようにしています。床に置いてちょっと距離を取った方が絡まない時もありますが、今は隣に置いています。21、22、23、24、25、26、27、アークとして押さえて、下から全部を、あれ、ちょっとうまくいかないな。形を整えてグッと押して、下から全部を、こんな風にうまくいかない時もあるのでゆっくりゆっくりやっています。いつもカットして、うまくいかないところはカットしてたんですが、フルだとバレてしまいますね。ああ、お、大丈夫そうです。で、できるだけ針のこっちの方に編み地を寄せてきて、パッと編めるようにしています。おっと、爪でこう押さえて、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、なんか増し目を忘れたかもしれません。ちょっと、あ、こうだった。お、ここは緩いから1回出てきそうだ。イエイ。にしろやと、28ですね。OK。
けです。おっと、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、24、1、28。よし、ここから3段メリヤス編みをしていきます。表編みをずっとするのがメリヤス編みです。でこれは輪で編んでるので、裏編みを本当は平らに編んでる場合には裏編みをしなくてはいけないんですが、輪で編んでるので靴下はずっとメリヤス編みは表編みだけなのでとっても楽かと思います。1段目、でこっちに持ってきて、こう押さえて、こっちを押して、ここをピッと引っ張って、ここ緩まないようにして、いつもこの手前の糸をここからこう押すのを意識してやっています。そしてその奥にある糸を持ってくる。だからこう、まあメリヤス編みの時は見なくても、ここにこうかかってるこっち側をこう押すっていうのだけ意識して、で引っ張って奥の糸を持ってきた時に、こう何か引っかかってると、引っ張らされないって、これ標準語で何て言うんだろう、引っ張ることができない、引っ張ることができないと思うので、そういう時は目をこう視線を落としてどうしたかなって確かめるようにしています。早く編めるコツなのかな、なんだろう。できるだけ労力を使わずに編まず編むためのコツです。こんな風に私はズボラなせいでどんどん簡単にしようとしているので、あまり難しいときちっと編もうと思うと前に進めないと思うので、もしよかったらズボラすぎない程度に真似していただけると嬉しいです。なんかこう目が疲れるから編み物しないとかちょっと嫌なので、で糸がピンとなってきたらこう緩ませるようにして、ここにこう緩んでるのがある状態で編んでいます。じゃないとこの引っ張りながらだと、この指で調整してるのに、さらにその毛糸玉の重みで片っぽだけきつくなったりとかじゃなしたくないので、右手の腕一本分くらいはこう伸ばしてきて、ここにこうファッと置いて編んでいます。これで2段目かな。それでですね、じゃーん、これが出てきました。だけどこのぐらいの距離があるということは、つま先その前に終わってしまいそうですね。もしくは1段だけ紫が入りそうだな。ちょっと違うか、つま先、そうですね、何センチか編んでからなので、今日はピンクと紫ちょびっと入った状態ではあると思いますが、ハートのつま先、靴下のところには紫がちょっと入ることになるのか。なんかこう編む前にこんな感じになるだろうなって想像できると
いいですよね。で、なんかいい方法がないかなってしたときにちょっと面白かったのは、プリングルスってわかります？プリングルスのあの筒状のあのチップス入ってるあれに毛糸をぐるぐる巻いて、ちょっと足よりは大きいじゃないですか。なので、そこに巻いたら大体、あ、ここにピンクが来て、ここに水色が来て、今紫がとかって、こんなのになるなっていうのを、見当つけてから編まれてる方が、外国の方でいるそうで、ちょっとそれが面白かったですね。いや、でも、巻いて確かめる時間も私は編みたいと思っちゃうので、あれなんですが、なんかこう、面白いですよね。こう、プリングルスに巻いてる時間っていうかは。お、紫地帯がやってきました。最後30目に増すとこは紫に行くのかな？最後の何目かが紫です。これで1個のピッチっていうか1個の周期なんですね、きっと。で、この次の紫、これが今見えてるんだと思います。水色、ピンク、紫がここの1個の周期をピッチっていうらしくて、ロングピッチって言ったら周期が長いので、なんだっけ、何の靴下だったっけ、何のソックやんだかがロングピッチすぎて、1足の時に1個来るかどうかの模様だっていうのがあって、面白いなと思いました。オパールケイトの、KFS さんっていうところ、気仙沼のお店のホームページでは、ロングピッチとかミドルピッチって書いてると思うので、見てみてください。よし、3段編んだので、ここから最後の増し目をしていきたいと思います。確かめたら2段しか編んでなかったので、もう1段編みたいと思います。もう一回数え方をお見せしますね。この1個入ったところがどこから始まっているかっていうのを見て、ここ何もないですもんね。普通こんな風にこうなるんですが、何もないのがこの三つ編みみたいの1個2個で、ここに何もない。何もないのから生まれたこれが1段目、増し目したところなんですね。で、その後から数えます。1段2段メリヤス編みをしてるので、もう1段編みます。こんな風に数えてなくて分かんなくなった時のためにお見せしようと思ったら自分が分かってなかったですね。結構どんくさかったり ドジだったりするので、こういう確かめ方をしています。まあ、1段編むのを忘れたとしてもそんなに変わらないとは思うんですが、これは伊賀屋さんの靴下っていうのの編み方を真似っこして編んでるんですが、毎段増し目をしていって、6目手前で止まって、1段メリヤス編みで、2目増やして、メリヤス編み2段、2目増やして、メリヤス編み3段ってすると、最後の方が、こうなっていくので、まん丸になるという仕組みなようです。で、今編んでるだけだとまん丸かどうかわかんないんですけど、少し編み進むと、あ、丸いなってわかると思うので、編んでる途中ちょっと、あ、丸くないなって不安になるかもしれませんが、大丈夫ですよ。ミトンとかすごい可愛いですね、これで編むと。
糸を2つ持っちゃってて、今連れてきたのでこうバラバラにします。同時編みだと糸が絡まないですかっていうことだったんですが、2つの毛糸をたまに分けてると大丈夫だと思いますが、でもいつもズボラをして内側と外側にして、その絡みを直したりしながらも編んでいます。本当は糸巻き機とかでとか手でも2つに分けて右と左に置いて編むといいと思います。ノーストレスですよね、その方が。1目編んで最後増し目します。渡っているこの紫、分かりやすいですね、色が変わったばっかりなので。奥から手前にして、下から取ってクロスします。で爪でこう押さえてくるっと回して、奥の糸も持ってきます。3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、手前から奥にしてグッと押して、下から突き上げる感じで置いて、奥の糸、違う糸も持っちゃった。グッと押して押さえて、この隙間に下から入れて、で取る。あまり上手じゃなかったですが、糸をピッとしておいて、一目編んで渡ってる糸を奥から手前にしてクロスして、爪で押さえると、押さえなくても行く時もありますね、今みたいに。で、手前から奥にしてグーッと押して余らせて、それを指で押さえておいて、下から突き上げるようにして、左のねじり増し目だったと思います、名前は。糸の絡まりを解消して、右手の腕の分パッと伸ばして出しておいて、糸を靴下をこっちに寄せて、糸をピッとして一目編んで増し目をします。いやー、多分長い動画になってると思うので、見てくださった方、見てくださるだけでももう十分編む資格があるんじゃないかなと。ぜひこの時間をただ見るだけではなくて、編みながら見ていただけたら無駄に過ごさずに済むと思うので手前から奥にしてグッと押して余らせて、下から上に突き上げる。この増し目があんまり得意じゃないという方がいらっしゃったので、これをあえてしてみました。今度は違う編み方でもしてみようかなと思っています。2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、グッと持ってきて、下から突き上げて、20、30、わー終わっちゃった。いやー、ちょっと
場を持たせられなくていらない話もいっぱいしてしまいましたが、もしいらない話が聞きたい場合には、編み物ラジオという毎週日曜日に上げているものもあるので、よかったら聞いてやってください。つま先、まん丸つま先のフランスバージョン左右同時編みでした。最後までご覧いただき本当にありがとうございました。靴下編み楽しみましょう。また明日朝6時にお会いしましょう。